それでは行ってみたいと思います。もういいですね、ニューエラの感じが。レッツゴー。えい、ウォー。はい、おお、素晴らしい、めっちゃいいですね。ここで外すっていうね、ここからもスイッチが入ってるんですよね、リオちゃんのね。この乗ってくところの、僕がわーナイスって思ったら、やっぱこの膝の外に張ってる感じ、普通のガールズグループさんで踊ってるダンスとはちょっと体の使い方が違うんですね、異なってくるっていうところでの、このリオちゃんのやっぱりこの姿勢ですよね。こういうところ低いところを取ったこういうシルエットはやっぱりこうかっこよくていかついっていう。ちょはの部分のちゃってこうスッて手をクロスさせた後のはの部分のちょっとこうファンって飛ばすようなこの仕草といいますか、リオちゃん見てるとコンパクトにコンパクトにこう見せていって、最後にそれをファッてこう上げていくみたいな。で、後半の方でもあったんですけど、振り付けの中にちょっとこう強弱を設けてるなっていう風に見ているところもあって、今の部分とかってここを一息に踊ってくんですよね。えい、トゥカタタタ、ここまでが一小節というか振り付けの中の一個のまずパートになります。で、次の部分がここになりまして、チャカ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 チャッチャっていう風にタカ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 タッタってなってるんですよね。で、そこをタカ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 タッタっていう風にこう最後の方でグッとこう上げて放っていくみたいな、ちょっとこういう助走がついてる、こういうところがちょっとやっぱうまいなっていう風に。で、この後のちょっとその足元をクッとこう外側に大きく入れていく感じ、この開き方とかがやっぱりすごく綺麗ですね。骨盤からクッっていう風にこうツイストさせていくので、切片のところのこの手の指先がちょっとこう人差し指が伸びていくところ、ここの軌道の美しさですね。やっぱり滑らかにここからグッと来て、右側左側で、そこからグッと帽子を払いながら右側に流れていくっていう、この軌道がすごく美しいと。で、ここスマホをスッスッってスライドさせて投げて、うわっていう風に撮るところだったりとか、セクシーの部分のこのちょっとセクシーな体の使い方ですね。腰を入れて手を当てて頭をかいていくっていう、この仕草をしてセクシーしてからの、いや、最後の笑顔も素敵でござるというところでございます。リオちゃん踊れるダンススタイルってやっぱり幅広いと思うんですよね。ぜひもうこうゴリゴリ出していただけたらなっていうふうに思います。ということで、ありがとうございました。よいしょ。せい。